回は、貝印厚手の時はこれを生徒さんにも布が逃げちゃう、これも多少。こんにちは、服工房の小村です。今回は裁断のコツを説明していこうと思います。特にはこの裁断バサミを使って裁断する方法の説明をしていこうと思います。まずは裁断で使うものというのを説明します。まず最初にこのハサミ、今回は、貝印の7230というステンレスのハサミを使います。他にもこういうハサミも鋼のハサミもあるんですけども、自分の使いやすいハサミでされたらいいと思います。他に裁断で必要なもの、文鎮ですね。これは割と数が多い方がずれずに裁断ができるので良いと思います。こういうふうに重ねるようなものもあるんですけども、こういうのないわっていう方は、重りの代わりになるようなもの、例えば海で拾ってきたようなちょっと平たい石のようなものでもいいですし、ちょっと汚れがつきそうだわという方は布にくるんでそれを文鎮代わりにしても良いと思います。あとは平行を測る物差し、時々印をする茶子、あとは、ずれ防止のために使う待ち針、その他には、時々直角刺しも使っています。あとはハサミではないんですがローラーカッター、これもハサミで切りにくい細かいカーブとかそういう時にだけ使ったり、大きなカッター用のボードを持っておられたら全部これですることもできます。ところどころ使うっていう時にはこの小さいカッターボードをこう下に滑らせるように入れてその部分だけ切ったりという感じで使うことも多々あります。あと裁断につきものなのは糸地付けとか印付けなのでこれはしつけ糸、あと針を用意しているのと、簡易的な印付けであればこういう目打ちで印をつけたりもするので、これだけあればあちこちあれがないこれがないって言わなくても裁断ができる道具になります。それでは裁断のコツを交えながら説明しながら裁断をしていこうと思います。今回はこれは割としっかりとしたオックス生地になります。裁断はしやすい方だと思うんですが、よれるような裏地、ちょっとこの裏地は後で裁断していこうと思うんですけども、よれるような裏地とか糸の細い生地とかシフォンとかそういうものだとこの端がよれたりしやすいのでそういう時のやり方も後で説明しようと思います。まずはこのとても裁断しやすい布なんですけど、これで、ハサミの使い方とか説明していこうと思います。まず型紙、これは割とカーブの多いものを選びました。こういう小丸っていうのはとても切りにくいので、ここをどうやって切るか見てもらいたいと思います。まず型紙には地の目が入っているので布と平行に合わせていきます。最初に平行線を書いて線と型紙を合わせると地の目が通ります。これで文鎮で押さえます。
あとは待ち針なんですけども、これは裁断に慣れておられる方はもうこの文鎮だけで裁断をするよという方もおられると思うんですけど、初心者の方とかいつもちょっとずれて裁断しちゃうという方は、この待ち針でこういう浮きがやっぱり型紙ってこう紙なので浮いてくるので、これを浮かないように留めていきます。留める位置は型紙の端から 1.5 センチぐらいの位置にこう切る位置と平行に、型紙と型紙の端と平行に留めていくと良いと思います。特にこの紙の端のあたり、あとカーブがあるようなところを留めていくと良いですね。あと距離が長いところも途中浮きやすいので、ちょっと留めておきます。これで裁断をしていこうと思います。まずハサミの持ち方と見る位置なんですけども、ハサミはこう下の面に対して直角に立てるようにしてください。あとどこを見るかというと、ハサミは2枚の刃が合わさって切っていくんですけど、上に出てくる方はこの上の刃のこの位置になるので、この上の刃の端が型紙と合うように合わせるように裁断してください。まず切っていきます。できるだけ右手で型紙を押さえて浮かないようにしてください。よくこうやって浮かせながら切ると切りやすいんですけど、これは浮いてるということはやっぱり型紙とズレが生じているので、必ず浮かせないように切ってください。こういうふうに型紙を押さえて左手で押さえて、左利きの方は逆なんですけども、そうやって裁断してください。切ってみます。ちょっとこの辺まで切りましたけど、小さいカーブは小刻みに、だいたいこの刃の先から 1.5 センチから 2.5 センチの間で、小さくなればなるほどもう本当に小刻みに、私は5ミリ切って進む5ミリ切って進むぐらいに小刻みに切ってカーブを切っていってます。でこの辺まで切るとこう体がねじれてしまうので、今度はこう上の方から切りました。こうハサミを本当に5ミリずつ滑らすようにカーブを切っていくときれいに切れます。あと一回こう切って次行ってしまうと結構ギザギザなっちゃうので、最後まで切らずに途中まで切って滑らす、切って滑らすっていうような形で切っていってもらいたいと思います。まっすぐなところはさっきの小刻みなのがちょっと大きめになります。
カーブを裁断していると、床で裁断していると動きながら、いい位置に動きながら裁断ができるんですけど、テーブルの上で裁断をするとなかなか机の広さもあったりして、あっちこっち行って裁断ができにくいと思うんですけど、そういう時はなるべく切りやすい位置に自分が動いて切るのがいいので、可能であれば裁断屋さんなんかだと机の上に登って裁断しておられたりするんですけども、可能であればそういうふうに裁断してもいいですし、このぐらいオックスぐらいしっかりした生地であれば、ここ切りにくくてどうしても綺麗に切れないわっていう時は、待ち針がしてあればなんですけど、ちょっと本当はね動かしちゃいけない、裁断は動かしちゃいけないってことになってるんですけど、こういうしっかりした布であれば動かして切りやすいところ、自分の切りやすいところを見つけて切っていくっていうのもいいと思います。それで切れました。あとポイントとして、さっきみたいに移動するっていうやり方もあるんですけども、カーブの部分だけこのローラーカッターとカッティングボードを使って切るっていう方法もあります。切りにくい部分だけこういうふうにカッティングボードを下に滑らせて、こういうふうに切っていくと、これを使ってもきれいに切れます。ただし手を切ってしまうっていう方の話をよく聞くので、これは洋裁教室では安全上のためにほとんど使っていないんですけども、こういうふうに使われてもいいと思います。私はほとんどの場合ハサミで裁断しています。で次に、厚地のものの裁断なんですけど、厚地のものの裁断はちょっとこれはかなり厚手の生地なんですけども、これちょっと裁断はしないんですが、厚手のもの、これアイロンもかかってなくて裁断もしないんですけども、厚手のものも基本先ほどと同じようにして裁断をしたらいいです。割と厚手のものはハサミによって切りやすかったり、ちょっと硬かったり優しかったりするんですけども、教室のハサミの中で厚手、帆布とか厚手のものを切るときは、この貝印のものが厚手のものには割と軽く裁断ができるので、厚手の時はこれを生徒さんにもおすすめしています。筋の時には私はどちらかというとこういう鋼のハサミが好きなんですけども、特に厚地はこれを勧めています。次に裏地ぐらい薄いものの裁断をしてみようと思います。裏地とかローンとかシフォンなんかだと結構ここがずれたり直角に合わなかったりしやすいんですけども、こういう時は耳はだいたい机の上とか床の上だと床の木の目地に合わせてここを合わせてきたらいいんですけども、机の上だとここをまず、机と平行に
なるべくちょっと近くにしますね。机と平行にここを持ってきて、でさっき直角刺しと言ったんですけど、直角刺しで机に直角に、やっぱり今も分かるようにちょっとこのぐらいだけど、ここでは5ミリぐらいになっていて直角になかなかなりにくいので、これは私はいつも直角刺しを机に合わせて、直角に合わせてから裁断をしています。これでも分かるように、ここでもちょっと柔らかいのでずれちゃいます。ここも平行に、上下もちょっとずれやすいですね。この位置をここを直角にしてから型紙を合わせて裁断をすると良いです。今私裏地、ここは地の目、横地の目をシャーッと裂いたので、ここは地の目が通っている状態なんですけども、麻なんかでもじゃっと裂けないものも結構たくさんあるんですけど、そういう時には横糸を引いて横地の目を横糸を引くと横地の目がこういうふうに横糸を引くと横地の目が通ってくるので、横地の目を通してきれいに裁断をしてから、こういうふうに直角に合わせて裁断をしています。これをしないと裾の地の目が曲がってきたりとか、出来上がるとあれちょっと変な地の目だなっていうのがよく分かってくるので、こういうふうに直角に合わせてから裁断をします。では裏地の裁断をしてみようと思います。裏地も同じようにして文鎮を置いて待ち針をします。裏地は、ちょっとでもやっぱりずらしてしまうと形が変わってきてしまうので、これは後から位置を移動したりとかできないので、型紙を置いたらこれはもう一切型紙をずらしたりせずに裁断をしないといけないです。切り方は先ほどと同じですね。ちょっと裏地は特になんですが、こう切るとハサミが布が逃げちゃう。これも多少分かりますかね、ここがシュッと切ると布が逃げちゃうように、このハサミで切ると布はほとんど逃げないんですけど、このハサミで切るとちょっと布が逃げちゃいます。こういう切ってみて布が逃げる逃げちゃう、
こっちはほとんど逃げない。逃げちゃうハサミで裁断するとやっぱりずれやすいっていうのがあるので、今回ちょっとこっちのハサミに切り替えて裁断をします。ハサミもやっぱりよく研いであると薄地はとても切りやすくなります。一度さっきみたいに特に裏地だとよくわかります。シュッと切ってみて布が逃げないかどうか確認してみてください。そして逃げちゃう時には一度ハサミを研いでもらうと裁断がとても気持ちよくできるようになります。最初にちょっと逃げちゃうハサミで裁断したんですけど、やっぱりちょっとずれてきました。これできれいに裁断ができました。逃げないハサミで、あと細かく切るときは先から 1.5 センチから2.5 センチの間で、細かめに滑らすように切るっていうのをしながら、型紙と上の刃が合うように合わせて切ると型紙通りに切れる裁断ができると思いますので、それを思い出しながら裁断をしてみてもらったら良いかなと思います。裁断も人それぞれで、特にこだわりながらするよりもやっぱり楽しんでするっていうのが一番いいと思うので、ちょっと参考にしてもらえたらいいなと思います。ご視聴ありがとうございました。福工房ではこのような洋裁本を出しています。洋裁本にある服の作り方を詳しく YouTube で出しています。この本で服作りが好きになって楽しんでもらえたら嬉しいです。